新技や変更点が多く、ほとんど新キャラとなったテスタメント。設置系の必殺技を駆使すれば有利に立ち回ることができる。テスタメントは前 P が中段攻撃になっている珍しいキャラ。対空面が弱い代わりにしゃがみ K と前 P の二択攻撃が強力なのだ。また特徴的な2つの設置系必殺技糸見とゼイネスとも忘れてはならない。相手との間にトラップを仕掛けてじっくりと待とう。画面端近くのエグゼビーストゴースロマンキャンセルはテスタメントの真骨頂。ここから二択攻撃をかけることができる。この距離でこの有利時間は驚異的。ぜひ活用したいテクニックだ。最初は中段の選択肢。これはダッシュしてすぐに前 P を出すように心がけよう。そうすると相手にも見切られにくくなる。続いてはついになる下段の選択肢。しゃがみ系スタートでもこの威力、二択攻撃として申し分ないだろう。最後はテンションゲージを総動員するラッシュを見てみよう。相手のガードバランスにも注目してほしい。ウォレントは当て身判定が出るまでに若干時間がかかるため、普段の立ち回りでは使いにくい技だ。しかし覚醒必殺技なら話は別。暗転するエフェクトを確認したらすかさずコマンドを入力しよう。ディナータイムだ。腕は役不足だ。